こんにちは、くんです。ということで、今回はかなり大事なお話があります。ちょっと動画をまずご覧いただきたいんですけど、これはかなり衝撃的な動画になるので、これマジな話、衝撃的なので、大変ショッキングな映像となってまして、ちょっと覚悟してみてください。はい、ちょっと下に書いてますけど、2021年7月25日、朝にですね、何があったかというと、ベノムと俺と倉持とコノで外配信みたいなことをしたんで、横浜に行く。で、俺のウラルで行って、ベノムが1台バイクでついてくるみたいな感じで行ったんですね。で、前にいるのが、僕のウラルです。で、それを配信しながら、配信をして、で、そちらの、高速道路の映像です。はい、映像は以上となっております。マジでこれは無理。いや、もう一度いきます。これ無理なんですよ、これマジで。で、ちょっと待ってね、いいところで止めれば。いや、上に長袖みたいなのは着てる。これ見てください、これ。はい。はい、はい、これ、注目。これ、このふざけたものを見てください。なんかあります。何これ？いや、マリオカートのバナナです。で、俺はこれ前でどうしたかというと、俺も気づいた、これ曲がった後なのよ。これの憎たらしいところは、カーブの後にあるから、そのすぐ気づけないよね。直線じゃないじゃん。ちょっとカーブしてるから、この時点で気づくね。この辺で気づけるみたいな感じなんだけど、俺は存在に気づいて、こう、ちょっと真ん中に通したのね。この車輪部分を。わかる？この、なんていうのかな。側車と側車の間の空間で通して、やばっ、これ大丈夫か、ベノムと思ってたんだけど、後ろ向いても、この左のワゴンかなが邪魔で、ベノムがどうなったか見えなかったのよ。ちょうどワゴン車が来て、俺もカーブだったから見えなくて。いや、マジでやばい。いや、だから俺、後続車突っ込んできたらマジ死んでた。で、これ、あと、その制限時速のまんまだったのね。これ確か出してないよね、ベノムこれスピード。確か60キロ制限で、本当に60キロしか出してなくて。え、生きてるの？は？でね、こいつマジでね、ほんと、倉持ほんとに超やばいやつで、後ろについてこなくて、で、やばいなってなって、で、俺、ベノムあれ大丈夫かなっつって、すぐ高速降りたのよ。で、ベノムあれ大丈夫かな、後ろ結構、なんか、障害物、なんか、落下物があったから、あって来なくなったから、マジ事故ってねえかなと思って、俺、めちゃくちゃ不安になって、で、どうしよっかな、なんか、マジで心配だなって言ったら、倉持が、なんだっけ、連絡が来たんだっけ、連絡が来て、自損事故遭いましたっつって言ってて、え、マジ大丈夫ってなってる時の、倉持くんの映像がこちらです。これで。おい、やめろ、マジ演技でもないから。配信で見るよ、初めてこれ。ほんとに最、あ、マジ、僕、一歩間違えばもう大変なことになってたからね、マジで。インモラルすぎる、マジ、俺、もう無理だって思ったもん、もう。インモラルすぎる。いや、シャレで済んでよかった。この時、生死は定かではありません。中。いや、マジで生きててよかったなって、俺、後続車に突っ込む、いや、これで転倒までだったら、まあ、ちゃんとヘルメットもしてるし、ハンヘルとかじゃないし、まあ、死なないだろうなと思ったけど、なんか、後続車に突っ込まれたらマジで死んでたから、後ろの車間詰まってたら多分やばかったよね。それかまあ、100キロ出てるとか、その、100キロ超えて出してるとかだったら、マジで多分やばかった。いや、違う、ウラルって曲がるとき曲がれないのよ。ウラルで70キロでカーブしてな、この程度のカーブでも、結構、しんどいのね。直線はスピード出せるんだけど、なんか、左と右が、のカーブの性質が違って、その左右非対称の乗り物だから。だから、透明の、わかる？西新宿あたりの透明に行くジャンクションのところ、透明か湾岸線に分かれてるところのぐるぐる円回るところがあって、そこ40キロしか出ないのよ。本当に。40キロぐらいしか出なくて、出せなくて、回れないんだよね、なんか。速車が浮いちゃう。隣に、陰キャ転生とかみたいな重い人が乗ってたら浮かないけど、あと、後輪が浮く。曲がるときに。
若干後輪がふわふわしちゃう。だから隣に人が乗ってて後ろにも人が乗ってないとなんか後輪浮いたり、あ、だから重り乗せたりとかするらしい。俺が踏んでたら多分スリップしてたかも、ワンちゃん。傷の画像は多分広告取られる。いや、速度制限守っててよかった。まあ、守らざるを得なかったんだけど、カーブで。いや、めっちゃ怖かった、マジで。これ、なんだと思う、これ。ふざけてない、これ。台車なんだよね、これ。ちなみに。ちなみに台車です。台車に車輪がついてて、なんか、ひっくり返った台車だよね、これ、ベノム。なんでこんなところに置いてあるの？だから、引っ越し業者とかが化石祭で落としたんだと思う。ミスって。車は大丈夫。車は多分大丈夫だと思う。ちょっとガクンってなるぐらい。でもバイクだったら無理だし、あと車は真ん中にこう、避けれると真ん中にあるから、そう、真ん中空いてるから、俺も踏まなかったけど、やばい、マジでやばい。いや、だから、これをね、ちょっと聞いてる人は、車を運転できる年齢になったら、こういう落下物があったら、これすぐ通報してください。あの落下物があったら。ちゃんと通報しないとマジこういう事故が起こるんで、ネクスコっていう高速道路を管理してる団体があって、だから落下物の高速道路の落下物はマジで通報しないと本当に人が死んじゃうから、道路の異常は緊急ダイヤルシャープ9910でなんか通報できるらしいです。まあなんか場所によって違うらしいから、まあ、あ、でも99シャープ9910全部いけそうだな。路肩の崩壊、人や自転車の立ち入り、落下物などなどは発見した際はシャープ9910をダイヤルしてください、だそうです。携帯電話からダイヤルできる、完全に24時間通話料無料なので。ちなみにこの後俺ら心配だねって言って病院行くって言って、やべどうするってなってラーメン食ってた。どうするって言いながら倉持このくんの3人組はラーメン、横浜の家系ラーメンをうまうまって言って食って、本当に最低、あれマジ僕一歩間違えば本当に大変なことになっちゃうからね、マジで。インモラル集団。いやでも何もできないじゃん。でも何もできないから、まあ、ちょっととりあえずラーメン食うかっつって、でめっちゃ美味しかったねって言って、そういえばベロムどうなってるってなって、で病院名が分かったからちょっと病院行くかって言って、その病院に行って、こうベロムくんいますかっつって、でベロムくんと会って、で帰ってったっていう。いや不謹慎、ズボンがズタズタで、すごい格好になってました。ズボンズタズタで。倉持くんが動画撮ってるはず、多分。ズタズタベノム。ズタズタ .mp4。マジでこれはすごい、ちょっとマジで普及啓発した方がいいと思うわ。本当に落下物は通報してあげてください。よし。まあ、本当に、だってこれ、ワンチャン死んでたから、後ろに車いたら。ワンちゃん死んでたし、この撮影なら労災おりますか？いやー、どうでしょう。ちょっと労災用に、ベノムくんにアマゾンギフト券送ってください、皆さん。皆さんが出してください。お願いします。ちなみに、これ、後ろにタコワサ20乗る予定で、なんかもっと大惨事になるところだったっていう。タコワサ20後ろに乗る予定あって、タコワサ20、回避したから、これ、事故。20が、結末になるところだった。酒飲んでたおかげで乗らなかった。運命の分かれ道になってたな。バタフライエフェクト。危なかったよ。あ、そう。だから、バイク乗ってる人とかじゃなくて、車乗ってる人でも見かけたらね、こう、通報してあげてください。これ、ベノム君、これ画像載せて大丈夫？こんな感じだね。もうなんかもう、ボロボロ。ボロボロベノム。G ジャン着ててよかったね。マジで。これ、左手に持ってるのが G ジャンだから、半袖では乗ってなかったんだけど。ズタズタだよ。じゃあもっとやばい画像もある。まあ、それはちょっと、さすがに出せないけど。まあ、これは、防げないよな。これ、どんな人でも防げなくね？これ、ちょっとカーブの曲がり途中の真ん中にこんなのあるとか、無理だろ、これ。自動車教習所とかの先生だったら防げんのか、これ。これ、防げないよな、これ。100% 無理だよね、これ。見えてから1秒だから回避できないよ、これ。ここ見えて確認できて、今、ここら辺でようやく何か分かるからね、これ。隕石を気にするぐらい無理だよ、これ。ここら辺で、ん？ってなって、ようやく認識するじゃん、存在を。で、多分、なんか、何かあるって普通思わないから。もう1秒、1秒。1秒、1秒。マジで、ウラルからなんかスポンサーにしか見えない。1秒しかない、これ。時間が。ただ、無理に回避してた方がやばかったと思うわ。なんかハンドル切れなかったと思う、これだと。いかに制限速度とは
しかも制限速度で走ってるこれだからもうなんかこれどうしたらいいか分かんないよね。これもう制限速度で走っててこれってもう絶望じゃん。ブレーキしても意味ないしね。結局負けイベだよこれ完全に。左に車いなければワンチャンぐらい。いや でも無理じゃねって気がする。逆に後ろに一瞬で逃げれるかって、左後ろとかを無視して一瞬で逃げるのもちょっと危ない気もするけどね。カーブでそれもそれでって感じする。左確認もできずに曲がることになるから。しかもこの車の混み用でしょ、この左のこの目線で。左この3台車が連なってて左に逃げようとは思えないよね。仮に左空いててもこの時点で左に寄ろうって思えなくね。この絶対後ろにいそうな感じだし、確認する暇もないから、この雰囲気だと絶対車いそうだしね。多分ブレーキしてても多分意味ない、フルブレーキでも意味ないんじゃないかな。自分でも覚えてないけど警察がブレーキ痕あったって。あー、何かしらブレーキしてるのか。確かにラーメンは美味しかった。ちなみにラーメンの画像をちょっと確認しましょう。こっちも大事なんで。これ、こちらになります。これまあ大事だと思うんで、一応何の参考にもならんかもしれんけど、これは重要です。美味しそう。店名なんだっけ、鶴市だっけ。横浜の赤レンガのところの公園じゃないけどみたいなところ止めて、でなんかどこのラーメン屋さん行くって言って、そのベロムから連絡来てないけど、とりあえずラーメン屋さんどうしようかってなって、ちょっとここがいいらしいって言って、鶴市さんですね。美味しかったですよ。いくら？いや普通にな、1000円いかないぐらいかな。1000円ぐらい普通です。900円から1000円の間みたいな。とても美味しかったです。いやだから野じゃじゃの呪いがマジで謝礼になんなくなってる。リアルに及んでる。野じゃじゃの呪いが現実世界に呪いが侵食してる。そう、病院から出てみんなで野じゃじゃのせいだねって話して、一番合ってるし、しょうがないよ。しょうがない扱いされてる。この事故もしょうがないってこと？この不運も。え、多分、不運指数で言えば相当不運だよ、多分。相当な不運だよね。なんか、こんな運の悪さないよ、多分。あんなの落ちてないじゃん。道路の真ん中に台車落ちてるとかないだろ、普通。怖すぎだよな。え、どうだろう。でも、ウラル踏んでたらどうなってたのかな。一応ね、ウラルってすごい、オフロード行ったり、なんか、川渡ったりできるから、オフロードタイヤついてんだよね、雪とか。だからまあ、もうちょっとはマシだったかも。なのに、三輪だから、言うて安定感はあるから、こけはしないはず。多分こけないと思う。ちょっとスピンするかもなーぐらいの感じ。スリップはするかも、ちょっとした。まあまあ、結果的に、避けれたから、まあよかったけど。マジでやばいよな。なんなんだ、あの落下物は。はい。ということで、本当に、落下物は、気をつけてください。通報しといてください。まあ、これ、高速道路だけじゃないから、まあ、なんか、なんだろう、めっちゃ田舎道とかに木が落ちてたとかも、まあ、落下物になるし、ね、猫の、例えば、ね、死骸とかも、このロードキルに該当するから、まあ、この規模の、なんか、この、やつは落ちないだろうけどね。この規模の、こう、台車とかは落ちてなさそうだけど、やばすぎる。怖すぎ、マジで怖い、もうやばすぎる。はい、ということで、事故啓発動画でした。マジで気をつけてくださいだし、マジで通報を本当にしてください。あの人の命を救えます。ジジイ。